黄色の女がいる。黄色の女です。釣り竿はすごい匂いするね。いい匂い。すごいいい匂いする。なんて言ってた？どっかのお塩って言ってた。どっかのお塩。どっかのお塩。いただきます。あ、魚。これイワシでしょ。これは期待大だね。ナッツ。あ、すごい濃厚。すごい濃厚？口当たりもふわっふわなの。すごいごまの濃厚な。なんか中に入ってる。しそだ。しそが。しそとごま？なんかちょっと和を感じるけど、酸っぱさがフレンチだね。いただきます。
全然マグロじゃない。何これ、ちょっと辛いよ。何で辛くしてんだろう。なんだろう。臭みが全くなくて、魚の、このなんか酸っぱさと辛さがめちゃくちゃ絶妙でね。違うかな。There is the rabbit income, which is the mushroom ravioli, and jus of fish. Enjoy it. Merci. 一流店です。お皿ちゃんと食べて。そりゃそうだ。とってもいい。とてもいい匂い。匂い嗅いで。あ、めっちゃいい匂い。なんか一つの村みたい。なるほど、このソースにコーンが入ってるんだ。美味しい。柔らか。初めて食べる味する。なんかね、コーンが酢漬け。酢漬けのコーンがこれ？美味しい。そう、それだけでもすごい美味しい。あ、確かに本当だ。酢漬けだ。美味しすぎです。これは美味しい。焼き物？そう、なんか焼き物っぽいね。聞いてみようか。美味しい。美味しい。このアイスは最後取っとこう。ちょっと。